で、この最後にね、チーズをダバウィチーズしたんで、ね、どうもこです。本日もご飯の時間がやってまいりました。今日のメニューはですね、今ネットで話題のシュクメルリ作りたいと思います。シュクメルリって一体何やと思う方ね、いらっしゃると思うんですけれども、正直僕もその一人です。まあいろいろね調べてみたんですけれども、去年の年末頃に松屋さんの方で販売されたクリームシチューのようなね、なんかのジョージア料理らしいんですけれども、まあね、あの口で説明するようにね、作ってみた方が分かりやすいと思いますんで、行ってみましょう。それでは早速ご飯キッチンレッツゴー。はい、それではね、今回の材料なんですけれども、まず鶏もも肉、これがね 300g ほどで、さつまいも、これね、ちょっとちっちゃかったんで2つ準備したんですけど、大きいやつやったらね全然1本で十分です。そしてニンニクね、ニンニク今回結構使います。 3×4× ぐらいですかね。はい、こちらね、生クリーム 200ml、 これね牛乳でも大丈夫です。そしてとろけるチーズが 100g ぐらいです。この混ざってるやつがねいい感じだと思います。黄色いのが出た方がいいと思いますんで。そしてオリーブオイルね、これが大さじ1でございます。でバターが 15～20g ぐらいで、小麦粉が大さじ2で、ここに出てないのが、あとは塩コショウとお水と、乾燥パセリぐらいかな。それで作っていきます。はい、それではね、まず下準備していきます。さつまいもはね、もうこのまま皮のままいきます。さつまいもはね、こうやってね水につけてしばらくアク抜きしておきます。鶏肉はね、少し大きめの一口大ぐらいにカットしておきます。軽くね、塩コショウしておきます。次はね、これね、ニンニクなんですけど、これ全部みじん切りにしておきます。水にね、さらしておいたさつまいもなんですが、一旦水から出して耐熱のね、ボウルなどにもう一回入れ直して、電子レンジで3分ほどチンしておきますね。それではね、フライパンの方にオリーブオイルを入れまして、ニンニクをね炒めていきます。弱火でいってください。ね、こうやって焼き色がついたらバターをね加えます。でバターが溶けたところで小麦粉を入れて、鶏肉全体によく絡めます。で全体に絡まったところでですね、お水 300ml を加えて、でチンしておいたさつまいもをここに入れます。投入。そしてね、ちょっと沸騰させます。強火で。沸騰しましたらですね、弱火にして蓋をしてですね、10分ほど煮込みます。はい、10分経ったらですね、生クリームをね入れて火を強くしてよく混ぜます。もうめっちゃ美味しそうやな、この時点で。
てこの最後にチーズをダバッと。塩コショウで。完成しました、こんな感じになったらこっちの方が分かりますか。こんな感じに出来上がりました。それではね、早速いただきます。最後に追いチーズしたんで、すごいニンニクのいい香りがもう口の中で広がってる。さつまいもがめちゃくちゃ甘い。栗もね、いただいてみましょう。うん、めっちゃうまい。ニンニクのね、香ばしさと鶏肉のうまみ、あとさつまいもの甘みがね、きれいに混ざり合ってめっちゃくちゃ濃厚な感じです。ね、パンで食べようかと思ったんですけど、味がものすごく濃厚なんで、ご飯にかけてシチューオンライスみたいな感じの食べ方が、うん、あ、美味しい。うん、めちゃくちゃ美味しい。クリームシチュー風味よりニンニクの味がものすごく効いてるから、ご飯にめっちゃ合う。わかるわ、人気の理由が。あ、ごちそうさまでした。さつまいも入れるのは松屋さんのねオリジナルらしいんですけれども、さつまいも入れることによってね、甘みが全体に広がってめちゃくちゃ美味しいんでね、ジョージアの人たちにもぜひさつまいも入れた方がいいよって教えてあげたいなと思います。ジョージアってどこにあるんやろな。今回食べてみて、ニンニクの風味かなり効いてたんで、ご飯に合うんじゃないかと思ってご飯と一緒に食べてみましたが、もちろんね、パンと一緒に食べても全然美味しいんで、一回やってみてください。今回はですね、食べたことないのに再現してみましたシリーズで松屋さんのシュクメロリ作ってみました。煮込み料理というかシチューみたいなもんなんで、準備だけねしとけばね、あとは置いといたらできるんでね、めちゃくちゃ簡単なんで、皆さんぜひお試しください。はい、本日の動画は以上となります。この料理美味しそう、役に立ちそうだったらグッドボタン、またね、チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ゴーサンゴーモディゴーでした。